また同性もんの。え、何ですこれ。何しますかね。なんかもう買っちゃう感じですか。ちょ、1000円いってみます。とりあえずガチャ、1000円ガチャ。え、ガチャも2000円と1000円が。1000円いきましょう。今までずっと2000円いっとったんですよ。あ、そうなんですか。ちょ、1000円何が出るっけ。いっときます。1000円1000円いっといったらええですかね、1万円札しかあとなくて、あ、そうです、ね、2000円しかない。3000円はあるけど、1000円の、いきますか。ガチャなんで、じゃあ僕は6番カウト。お、お、何が出てくるんですかね。せーの、焼肉。はい。お、いいじゃないですか。なんか希少な感じしますよね。なんかあとはあれなんですね、やっぱりあのロース肉、まあ、サーロインですよね、とあとは2000円のガチャ。ワンステージいきましょう。なんかやっぱ1000円と2000円の差っていうのもなんか見たくないですか。そうですね。で、じゃあ行きましょう。番号ですよね。なんか何がいいんかなっていうところですけど、ラッキーセブン。今度はね、お、これであれなんかね、どうなんですかね。また焼肉ですか。焼肉です。どう、え、違う。お、さっきより量が多い。量が多いのと、ちょっと部位が脂肪的にあるここどうなんですか。カルビみたいな感じですか、ね。どうなんですか、ね。これって焼肉だけじゃちょっとわかりづらいですよね。なんか焼肉用ということですかね。5番で焼きますよ。よいしょ。あ、これはステーキの予感だ。お、お、お、待って。焼肉。まあ、違う。でもやっぱ部位は違うんかな。若干なんかね。サイズもほんまにいいんすか、これで。もう一発。いや、どういうことだよ。もう一回。タコのブロッド感がすごい。まあでもやっぱいいですよね。焼きはね、ラードパンなんですけど、やっぱりこれ、肉やからラードね。はいよ。今回ね、使わせていただいた、今先ほどね、動画見ていただいたらっていうか、わかるんですかね。使っていただいたお肉、自動販売機のお肉を買わせていただいたものが、そういうふうに真空になってます。なんで、なんか結構色が変わりにくかったり、冷凍で保存、美味しく食べれる時間が長くなったりしますよね。なんで結構普通の、まあ、お肉はとはちょっと違うような工夫をされたのかなっていう、まあ、ちょっとね、お手伝いをおかけしてるんです。開いた、開いたんですね。なんかシンクトラックですけど、開きますね。じゃあそれじゃあトングで乗せていってもいいんですかね、いやもうほんまにね、どうですかこれ、何ですかねこれ。鉄板もね、お借りして、これ薬道具までお借りをリグメさんにさせていただいて。え、トングって、あれ、昔の言葉で 何になるんですか。何ですかね、何、掴み物、掴み物を掴むの。はい、お箸。あ、すみません、ありがとうございます。結構しっかり固まったんで、ゆっくり焼かせていただくいう感じで。鉄板を使うことがない。この鉄板で何を料理されてる。いや、もう初めて使うから、大丈夫ですよ。今さっき焼いとったのが、あんまりまだじゃあ使われたってない。そうそうそう、今日初おろしで、うちの店の。なんか演技がいいというかね。多分これ結構、中はまだ弁当っていうか凍っとるんで、ちょっと時間がかかるかもしれないですね。初のおろしですね、じゃあ。まあ、これ的にはね、いろいろやらなかったり、お肉がいっぱいあった方がいもう、はい、ね、そういうことは、最後絶対おいしい。これで、解凍した方が良かったですね。まあ、戦国飯みたいな。抹茶の戦国飯みたいな。
こうやって嫌ですよね。まあ、じゃあ楽しいですか。楽しいですよ、ね、なんか鉄板初めて使ってました僕は。まあ解凍したらばらけていくんで、せっかくもらったね、お野菜で焦がさないで。鉄板でなんか今後作っていく予定あるんですか。いや、なんかやろうかなと思ってます。なんかね、もうあの毎回毎日はできるんですけど、ちょっとお祭り的な。ああ、ですよね、せっかくあるとなんかいろいろできそうですね。ちょっとなんか盛り上がりますよ ね、 ね、この音がやっぱ。そうですね、うん、やっぱそこが気になるんでね、僕も。今でもなんかすごいですね、肩値段が上がったりね。え、いや、もううちらもタコも上がりますし、小麦粉も上がってるし、もうね、もう何から何も上がるの、もうしんどいですよね。ねえ、でも店は長いんですか。いや、まだこの先、来月だ、ちょうど3年ですとかね。ああ、ね、まだまだそんなに。それまではなんか別のことを。そう、建設の、あの、あれ、そうなんですね。ああ、じゃあその建設をやめて、もう、そうですね、ちょっともう、人がおらんようになったんで、もう、ええ、次には思って、もう、け、あの、食べましたね。あ、その時はなんかあのご自身がそのため。そう、僕がそうですね、オペレーター兼なんか親方兼なんで。おお。はい。聞きますか。はい。僕は馴染みがある地域も食べてないですか、ホルモンうどんから。知ってますね、さ。うまい。じゃあどんどん行きましょう。玉ねぎとかも、あの、ほうがるまっちゃんというところで、あの、取ったからね、いっぱいね。このもうね、お肉おいしい、高級な、あの、自動販売とは思えない味ですね。この肉厚でジューシーな感じの、うん、準備していただいて、任せていただいて、本当ね、まあ、丁寧に、まあ、あのしていただいたんで、いろいろ取りやすくて、いろんなもん、初めてだったんですけどね、あの、すきだこさんですかね、すきだこ。食べさせていただいて、とても美味しくて、他のところにはない、初めて僕はあの和風の醤油味で、あとわさびがあのたこ焼きで食べたことなかったので、すごい新鮮な感じ。鉄板、今日はあのわざわざ準備していただきありがとうございます。とんでもないです。なんかそれでちょっとね、あのお肉も美味しくいただけたんで、なんかなんかこういうお得にお願いします。はい。お願いします。